技術も日進月歩で、次々と革新的な技術を搭載したさまざまなロボットが発明されています。あなたはどんなロボットが活躍する未来を想像しますか？サステイナブルディベロップメントゴールズ、通称 SDGs。 2030年までに国連加盟国すべての国が達成すべき持続可能な開発目標です。世界レベルで取り組む活動とは、その先にあるゴールとは。知りたい SDGs。 本日取り上げる SDGs は、産業と技術革新の基盤を作ろう。これはインフラを整備し、持続可能な産業の発展とともに技術革新を図っていくという目標を掲げたものです。2013年から2017年の5年間で、世界の産業用ロボットの販売数は2倍に増加。近年では産業用ロボットだけではなく、災害の分野にもロボットが進出していて、瓦礫の撤去や人が入れない危険な場所での捜索・救助活動など、世界中の災害現場でロボットが活躍しています。日本でも2016年に起きた熊本地震で、瓦礫の下敷きになった人の捜索・救助活動にレスキューロボットが活躍しました。そんな中、日本のある大学が、これからさらなる発展が期待されるレスキューロボットの分野である取り組みを行っているんです。こちらの新潟県にある長岡技術科学大学は、 SDGs に関する革新的な取り組みの模範となる大学として、ゴール9、産業と技術革新の基盤を作ろうの世界ハブ大学に任命。ハブ大学とは、 SDGs の17のゴールそれぞれに世界で1校のみが選ばれるもので、長岡技術科学大学は東アジアで唯一選出されているんです。そんな革新的な取り組みを推し進めるこの大学が取り組んでいるのは、災害時に活躍するレスキューロボットの開発です。こちらが開発した災害対応ロボット R5。 2018年に行われた国際ロボット競演会、ワールドロボットサミットのトライアル大会で優勝しました。熱を感知するカメラや人が出す二酸化炭素を感知するセンサーを搭載したことにより、人が入っていけないような場所でも要救助者を見つけることが可能に。現在、地元企業団体と連携し実用化に向け取り組んでいます。さらに今年9月、三井化学と共同で再生プラスチックの品質を安定化させる技術を開発する計画を発表しました。これからも SDGs を推進する大学の代表として、持続可能な社会実現に向けた取り組みを進めていきたいと思います。これからも革新的な技術をどんどん生み出していってほしいです。